魔法の言葉。人間とはそもそも病む生き物であり、必ず欠陥を抱えて生きています。そのことを踏まえた上で、今日という日を健やかに生きればいいのです。日野原重明。彼は90歳を超えても1日18時間週7日働き、105歳まで現役で医療現場に立ち続けた。1970年に赤軍派が日本航空機を乗っ取り、乗客を人質にとって北朝鮮の平壌に向かうことを求めた淀号ハイジャック事件で4日間拘束され、死を覚悟も韓国の金浦空港で解放。これが契機となり、これからの人生は与えられたもの、残りの人生は人のために使おうと決める。そして最後まで患者に寄り添い、日本の医学界に多大なる貢献をして旅立った。今はゆっくり休もう。